Japan is on the horizon of hope and history for everybody. The time is now to ensure that everybody is seen, everybody is heard, and everybody is counted. None of us have a person to waste when we build a strong future. This is a moment to shape that future and not be shaped by the past. Gender-based discrimination or discrimination against the LGBTIQ community is wrong. We need good legislation to prevent it. Let's work on it together. Greetings from the Argentine Embassy. We are very happy to be part of Tokyo Rainbow Pride in support and to celebrate the LGBTQ community. Arigato gozaimasu. Ireland is proud to stand in solidarity with the LGBTIQ plus community, and we are committed to working with all our EU and international partners to achieve the fundamental human rights goal of equality for all. Back in 1989, Denmark was the first country in the world to recognize same-sex partnerships. I support all efforts to have the same rights introduced here in Japan. Sweden believes this is very simple. You have the right to be who you are. You have the right to love who you want to love. In Japan, in Sweden, and all over the world. Under the Universal Declaration of Human Rights, each and every person is entitled to equal protection before the law. Australia believes there is no place in the world for discrimination against LGBTQ plus people. Let's work together to end discrimination. The rights of LGBTQI plus people are human rights, pure and simple. Let's work towards making discrimination, any discrimination, anywhere, a thing of the past. The Netherlands, one of the happiest countries in the world, was the first to legalize same-sex marriage more than 20 years ago. Why? Because we believe no one should be discriminated against for whom they love. The UK believes that when everyone can participate, everyone benefits. Under Japan's G7 presidency, we hope to see concrete steps towards equal rights for the LGBT plus community in Japan. Norway supports freedom, love, diversity, and equal rights for all. Hello, my name is Roxanne, and as the ambassador of Belgium, I'm very proud to support the Tokyo Pride movement who fight for equal rights for all and against discrimination. Promoting and defending the rights of LGBTI people globally continues to be a priority for Canada. Everyone deserves to live free of stigma, persecution, and discrimination, no matter who they are or who they love. It is my firm belief that love unites us as people, as families, and as partners, to the benefit of our society as a whole. In Germany, we are convinced that everyone has a right to individual happiness. That is why we advocate the rights of LGBTIQ plus people worldwide. We do this together with Mexico as co-chair of the Equal Rights Coalition and in other multilateral formats such as the UN and the G7. Don't settle for a world where love is limited by labels. Let's fight for a future where every person can love who they want and be who they are without fear or discrimination. For dignity over discrimination, for liberty over limitation, and for inclusion over intolerance. With all the challenges that we all face, from the implications of climate change, wars, civil strife, hunger, the last thing that should occupy our energy is two people who love each other and want to build a life together. Together, let's be true to Japan's constitution and the Japanese people.今のその内政干渉ということで日本国民から非難の声が上がっている駐日大使は元シカゴの市長をされておりました。ということでシカゴ現地のこともお詳しい山中千さんからも、私は今日いろいろお話聞きたいと思ってとても楽しみに、しております。シカゴ市と青森市、私の田舎ね、青森市の交流事業で、ずっと私はシカゴね、ブルースミュージシャンを日本に18年間連れてきて、その時に必ず夏にはシカゴ市役所によってシカゴ市の市長さんのね、親書を持って青森市の市長さん宛てに、
新書で市長さんの青森市長の新書を持ってしかも 市長に渡す。これで18年やりました。エマニュエルさんの新書も8年間2期持ってったんですね。ですから市役所に行っていつも彼の評判を聞くことが多いです。なかなか怖がられてたね、市長さんですね。しかも市長でも珍しいああいったね市長ですね。バックグラウンドをお話すと、彼はね、アメリカ生まれなんですが、イスラエルユダヤ人ですね。一つ他のユダヤ人と大きく違うのは、18歳の時に彼は米軍に入ったんじゃなくて、イスラエルの軍に、まあ、入ったんですよ。まあ、そこで何年かいて、まあ、要はイスラエル国の国の国籍も持ってる。つまり二重国籍です。アメリカは二重国籍が許されてますから、全然問題じゃない。で、その彼が、まあ、非常に頭角を現したのは、やはりね、オバマの選挙資金集めのアドバイザーとしてね、まあ、ユダヤ系ですから、シカゴ、アメリカっていうのはシカゴだけじゃなくて、ユダヤ系はもうほぼ民主党系です。民主党の系のユダヤの大金持ちはいっぱいいます。彼らはそこの間に立って、オバマの選挙参謀として、資金集め参謀として、巨額の、選挙資金を、集めることに成功した。そして、ご存じ通り、オバマは勝った。そして、その、成功の報酬として、このエマニュエルさんという人は、オバマ政権第一期の、主席補佐官で、チーフオブスタッフという非常に重要な役目を得て、その時のシカゴ市の一番大きな、まあ、財閥と言っていいでしょう。皆さんも名前ご存知、シカゴ市では一番大きなユダヤ系の財閥、ハイアットリージェンシーっていうね、ホテルのオーナーファミリー、プリツカー、ファミリー、プリツカー系の、そこの、まあ、長女だったかな、女性が、オバマ政権の商務長官になったんですね。まあ、これも厚労省ですね。ですから、そこにある非常に大きなユダヤロビー、ユダヤのお金を彼は民主党系とつなぐパイプ役をやった人物。非常に重要な役目ですよね。で、そういうことがあって、ただ非常に彼はね、まあ、英語で言うとコントロバーシャル。非常に議論を呼んだ。このバイデンがすぐに彼を、この政権が誕生してからですね、エマニュエルさんをですね、日本の大使に彼はいわゆる任命したわけなんですが、任命されても上院の 外交委員会、それから上院そのもの全体でのその2つで過半数を取れないと大使は認められないんですよ。それがずっと降りなかったんですよ、このエマニュエルさん。なぜか民主党の同じ身内の中から非常に反発が大きかった人なんですね。これは全然日本で知られてないみたいだけど、いくつかの理由があるけれども、彼は非常に強引なやり方をどこでもやってきた人なんですね。非常にアメリカの民主党の中で嫌われて、もう共和党の中から、なんでこんなのが日本の大使になったんだって。僕はこの間ワシントンで CPAC 行った時もね、共和党のロビーストだとかコンサルタント話したらね、みんなエマニュエルのこと知ってる人たちですから。ってびっくりしちゃってるわけ。あ、そうでしたか。はい。なんだって。だからそういう人が送られてきちゃったんですよ。うん、はい。あまりにアグレッシブすぎて、身内からも負けられてる。非常に有名なエピソードは、彼のイリノイ州の議員の時代に、同じ民主党のですよ。まあ、敵っていうのはね、同じ民主党でもほら、ライバルがいるじゃないですか。ライバルの議員に、有名な話。死んだ魚を送りつけた。これ、ゴッドファーザー見た方はお分かりですよね。死んだ魚って、今頃、お前のファミリーの仲間は海の底に沈んでるぞっていう意味なんですよ。非常に怖い、うん、そういうことがあった人なんですよ。だからそれが今なんと日本の大使というところに非常に抜擢っていうかね、抜擢どころじゃなくて、なんでこんな人がって、まあ、民主党が言って共和党も驚いちゃってるぐらいの人、うん、ずっと通らなかったんだけど、これちょっとこの間も若干話しましたよね。一つはね、ある裏技が使われたんですね。彼は共和党も民主党も全部外交委員会は過半数もうほぼ反対ですから、彼の大使就任に。その時に日産のゴーンさんが逮捕されました。その時逃げましたね、彼は一人で。彼の片腕のケリーさんっていう人がずっと捕まったまま、会計担当。この人はテネシー州出身。テネシー出身で、非常にこのテネシー州出身の有力な上院議員があの時いたんですね。その
前はトランプ政権の日本大使、駐日大使だったビル・ハガティという方、この人が当時上院外交委員会の有力メンバーだったんです。そしてエマニュエル、ある日彼の家へ訪ねて行って、上院議員、私がもし日本の大使になったら、今牢屋に入っているあなたと同じテネシー州出身のケリーさんを即日本政府に交渉してアメリカに戻すように私が約束しますよ。これはもう全部報道されている事実です。そして実際彼が、まあ、どうなったかというと、反対側の全部強行反対の共和党の、まあこういったビル・ハガティとか強硬派の人たちが全部エマニュエルに応援することで、なんとか過半数を取れて、それでもなかなか上院大多数の過半数は取れない。それを、まあ、ある日非常に12時過ぎて議員の数の少ないところで、なんかこそこそって言って取っちゃったねいろんな裏技ありますから、ね、特に民主党はね、まあ、そういうことがあって、そういうことで送られてきたんです。だから僕これ私とこの本でもね、両方このアメリカの崩壊でもかなり詳しく書いてます、その辺の経緯はね。これ以外にいくつもあります、いくつもあるんだけど、民主党の中で一番大きな反対が起きたっていうのは、当時ね、しかも市長の時に黒人少年マクドナルドっていう、この12歳、14歳ぐらいかな、体大きい、185センチぐらいある。この子がちょっと、まあ、物を取ったわけですね、コンビニストアで。そしてその後にパーッと逃げていくところを警官が止まれって言ったところへ、この少年は警官に逆に止まらず向かっていったんですね。手にはナイフがあった。警官は発砲した。十何発。少年は即死した。このビデオを、ボディカメラ、警官が持っている、このボディカメラを、市長が隠匿したんじゃないかとずっと疑いが出て、まあそれによって民主党の非常に黒人議員がいますね、非常にね、まあいわゆる差別反対というような強烈な人たちが全部このエマニュエル絶対許しちゃいけないと、絶対こういう人を要職につけちゃいけないんだっていう反対が猛烈だったんです。今も猛烈です。だけどこういう人が今遅れてきてる。そして私が懸念した通り、日本に来たら、まあとにかく積極的なことじゃないですね、今までの対しては考えられないような行動を次から次へと日本の政府に徹底的に働きかけている。私本の中でも書きましたけどね、彼はまあ日本大使になると決まった段階からジャパンハンドラーズと言われる、まあ、アーミテージとか有名な人いるんですね、マイケル・グリーンとか、何人ものそれらの人のところへ行ってレクチャーを受けたって、これも事実です、報道されてる。レクチャーを受けた。レクチャーつまり日本の誰に会ってどんなことを言えばどこのボタンを押せば何が動くか全部分かってきてるんですよ、うん、ですから今の内閣官房長官副長官、まあ、あるいは首相、お手玉に入ってるようなもんですよ。そうやってきた。今まででもあんな大使はいなかったんでしょ。ただこういった大使が来たことで、茂木さんもこの間言ったけど、日本の覚醒を呼び覚ますために今も日本は植民地従属国家であるというね、その証明、総督、植民地の総督なような態度でね、あれだけの、まあ、日本人なんかどうでもいいみたいな、うん、言葉はそれじゃないでしょ、すごくね、LGBTQ とかね、まあ、後が出るでしょうけど、こういうことだと思うんですね。はい。ツイッターなんかは、大使のツイッターご覧になった方いらっしゃると思いますけど、そこにもいろんな、その、日本が、なんかに、より日本である、より日本らしくあるためにみたいなことをどんどん言って、まあ、綺麗事でこの大使は一体何を考えているんだっていうふうに、まあ、思う人たちもいるかもしれませんけど、今のお話をお伺いすると本当に冷徹というか本当怖い、もう怖い大使ですね、うん、そうですね。だからそれがアメリカの中での大きな評価なんですよ。だからそういった、それが身内と民主党からもそうであるということ、その辺はまるっきり日本の人たちは知らない、まあ、私の本を読んでちょっとね勉強してくれと言いたいんだけども、まあ、ただね、今回こういった事件があって、特に LGBTQ に関して、ただこれは彼自身の一人の、いわゆる政策じゃなくて、やはり大きくこのバイデン政権という左派政権のね、ものすごくこれ偏った政権ですから、そこの LGBTQ という、これはもう共和党も保守の人もね、アメリカのもう半数以上の人たちはこの政策を別に支持してないんですよ。それを、あたかもアメリカの全体の総意であるかのように
いろんなね、まあデモンストレーション、いろんな活動に参加したり、でそれは自由だと思うんですよね。大使という立場でもしこれをやった場合に、その影響力、彼は十分それを知って圧力をかけてるわけです。圧力は自民党とか、あるいはその政治家とか官僚に、まあ、はっきり言ってこの人たち弱い人たちですよ。今までの経緯を見ればね、だものすごく大きな影響力を与えているってことを十分知りながら自分の意思でやってる、こういうことだと思いますね。うん、ただこの次の段階に入ってるのがアメリカで、どういうことかっていう、例えばこの間僕もあのこの本も若干書きましたけどね、アメリカの崩壊にも、これロサンゼルスです。大きなね、非常にコリアタウンの中にあるね、そこでも最大手の一番大きな、スパがあるんですよ。スパね。だからスパだから男性女性両方分かれた大きなお風呂、銭湯みたいなのがあって、サウナがあって、その上にはファミリールームがあってっていうね、これ割と韓国系スパ行ったことある方ご存じだと思う、どこでもそういう感じで、そこにですね、もう一昨年かな、 ある男性がね、体の大きな男性が、自分は女であると、だから女性の入ってくる。これに関して今ロサンゼルスは条例で、自分が本人が女だって言ったね、女風呂ってそっちのスパに入ることを止めることはできないんです。だから彼女は、まあ、自分は女性だって言ってるこの男性、元男性でしょ、うん、どこまで男性か分からないけどね、まあ手術は何も受けてないわけね、うん、まあこう真ん中にぶら下げてるわけですよそしてそのまま冗談じゃないけど、ちっちゃい子供もいっぱいいる中で、女の子がいる前でね、堂々と入ってきてこういうことやってた。それに対してお母さんたちが怒りの声を上げてね、He's a man. 彼は男じゃないか。うん、女って言ってるの。うん。Not female. 女性じゃない。って、抗議を強くして店にも行ったんだけど、店は、すみません。ロサンゼルスの条例で、私たちはこれ何もできないんですと。これで終わっちゃった。つまり、これがいろんなところで今起き始めてる。そして、これってのはね、LGBTQ の権利を声高に、ものすごく、活動家がいるんです、アメリカ。まあ、日本以上にはっきり言うと。で、なぜかわかんないけど、ここでね、事件がその後起きたのは、これに反対の声を上げたクリスチャン系の男性たちが、それに抗議の声を上げたところへね、この LGBTQ プラスアンティファが、なぜかわかんないけど、アンティファってあのブラックライブズマターの時に、最も過激な黒人だけじゃない、ヨーロッパ来てる、白人の若い男性が多いのね、真っ黒の、全部黒ずくめで、その連中と一緒になって、このクリスチャン系の、絶対こんなこと言っちゃいけないっていうところでね、殴り込みかけてるんですよ。もう始まっちゃったわけ。もう、いわゆるフィジカルのファイトがね。うん。で、このアンティファットにいつもやること同じなんだけどね、3人ぐらいで1人を狙うんですよ。地面に引きずり返した後はね、サッカーボールキックって頭を、顔面を蹴るんですよ。ここまでやってる。日本のハングレイカのようなね。これが実際に向こうで起きてることなんですよ。そしてそれは、警察はね、こっち側なんか、なるだけ捕まんないような感じ、掴めないような感じなんです。はい。差別反対ということを表面に上げながら、実際にそれに反対の声を上げる人たちには徹底的に攻撃を仕掛けてるわけ。それが実際起きてることなんです、アメリカで。だから LGBTQ はね、差別反対はね、私も全く同意です。金原さんも。多分大半の人はそうだと思う。そうじゃなくて、でもそれによって今何が起きてるか。男だって、女だっていうね、私女だっていう男性がですよ。まあ、ホルモンがどうかわからないけども、たとえですよ、手術をしたとしてもですよ、DNA なら 100% 男じゃないですか。そういう人がね、まあ、どっちに入ってくるかっていうのはね、それはその人のチョイスだって言ってしまえばあれだけども、現実にはそこまで来て、日本は銭湯がある社会じゃないですか。そこら中にある。だけども、これが今後起きてくるった時にね、僕は可能性あると思ってるんですよね。だから男性風呂で芸の人たちだけが、まあ、ある種のそういった行為をするのだけではない、その次のステップがアメリカでも起きてて、そしてちょっとでもそれの反対の声を上げただけで、この人は差別心者だっていうね、徹底的に社会自体がなんていうの、あれにするんですよね、なんかそのレッテルを貼っちゃうんですね。だから非常に怖いことがね、起きてますよね。そうですよね、はい、うん、日頃アメリカで生活されていた時って、うん、で街中を歩いて、まあ、従業員とかと何か応対する時に、うん、この人、男っぽいけど女の格好をしてるけど引いて呼んでいいかなとかあるんですか？あります。あります。だってどっちか分かんない場合あるんだ
ね、これが、この人が活動家だった場合に、うん、訴えられる可能性があるわけですよね。あります。で、これってね、例えば学校が一番いい例なんですよ。私、家族で長い付き合いのあるね、まあ、30代の女性教師がいるんですよ。で、7年生かな、彼女受験持ってる。日本でいう中学生ね。でね、彼女はね、ただ最近はね、多い時は1割ぐらい、クラスの1割ぐらいの子はね、私はボーイだけど、私はガール、女になりたい。だから私のことをね、本当の彼の名前、ジョンって言うんだけど、ジョンって呼ばないで、スーザンって呼んでよとか、こういうパターンが増えてるらしいんですよ。小学校2年から先生がそうなっていいよって言ってるから。うん、それで家でもねそういう風に言って学校でもだからねその場合ねジョンだからジョンはヒーじゃないですかヒーってねジョンって言っちゃう場合あるでしょ先生がそれ言ったね猛烈に吊るし上げが来るんですよはい猛烈に吊るし上げが来ちゃう下手したら懲戒免職なる可能性もあるでそれを彼私がなんでジョンをね彼って言っちゃいけないのってまあ極めて当たり前のことをもし言ったとしたらこれはもうね、免職の危機なんです。はい。実際そうやって、普通の会社でもそれをやったボスが、もう、はい、また首、ケースがいろんなとこで出てる。これがアメリカの現実ですよ。全く日本じゃそんなこと報道もされないし、原因もわからない。なんか一生懸命LGBTQ 法案統制ってね、うん、やってる議員さんたち、どこまでそういった現実わかってるのか、と私は言いたいですね。うん